聞こえてるかな。勝間さん、ありがとう。よかった。あれ、マイクの設定がちっちゃいんかな。みんな俺見たから。プロパティかなんかで上げたらいいんかな。いた。デシベル数上げてみたけどどないやろう。これあれかな、黄色いとこまで、あ、黄色いとこまで行ったらいいんかな。あー、こんな2個やろ、シグマと。隣でゲームしよるから。あ、ほんまに？よしよしよ。隣でゲームしよるから、コメントするときだけマイクオンにしようかな。いた。確かにな。ほんまに 2B コンティニューに。どこまで声聞こえてんやろな。それでマクリーガーとか言うとるかもしれんけど。気に行くわ。バティスト練習式。すべてを覆すから。今トラウテノンの声しか聞こえてないよ。あ、ほんまに。じゃあいいや。マイクつけたまんまにしよう。
な、自分回復しひん。アーティスト、シフトでしか回復できない。いやー、カズマさんありがとうね、棒読み。使い方教えてくれて。カズマさん、イエーイ。ライブ配信もやり方わからんかったからさ。味方だけ。そう、できない。ありがたいわー。そう、できそうだね、できちゃうからな。そうなるんだろうな。危な。うわ。カズマさん、なんてことないのだぜ。ありがとう。なんてことあるんだぜ。ジャンプできんのいいな。ここの上とか簡単に乗れるのいいな。チェスト全然な。どうしようかな。こんな穴がさ、ニュート付きに作りたいんやけどな。あの穴がさ、ペイロードに貼ってほしいんやけど、ねじれて用ないっていうのを学生の時に思ったんだよな。卒生の時に。カズマさん、僕も放送してきます。繰り返しや、ウテノンの放送リツイートと返信しておいたのだ。おー、ありがとう。私もカズマさんの見とこ配信慣れしてないのにね、こういうことを別の動画見ながら。やばい。カズマさん放送始めたら URL 貼っつけてね。見に行くわ。穴はいいねって、それで。油奥にいるも、移動がもう、スタンバってる。抜かれる今の。ビデオじゃないわ、ハンズオフもいいのか、めんどくせえ。じゃあやっぱビデオに抜かれてるよな俺。しんどいやろ。待って、やば。ちゃうな。全員揃ってから。しかもタンクもう一人いたら絶対に突破できるわ。飛ばれへんねんて、この状況。
あ、やばい。うわーって大して悩むんだって。 D は楽勝やから投げとけば当たるわ。ハンドじゃないねって、タンクやねって。スクマは俺も関係ない。もスクマの次元じゃなくない。今カズマさんの放送行ってきたから、ほらやってられてるわ。カズマさんとこのボエミちゃんと自分のとこのボエミちゃんの違いが分からんかった。やめとこう。ギフが我が敵、先からうまいんやけど。場所がなんで顔出したん。俺は出してても、やりたいことがあっとる。どうしようかな。無理。カラパレの農園こそか。厳しい。後ろ後ろ半蔵。どうしよう。このファラが一番の問題。いやいやいやな。そして抜ける。GPS が抜けたる。 俺らしか左でヒーラーしてない。やっぱキッズ。お、でもハムちゃん出た。いや、まだマシやって。これで勝てる可能性がある。バスティオンどこにいた今。
厳しい。バスティオンが出てきたん、使ったな。割りたいタケロの最後。あのアタッカー的にはパイレルアタッカーやったからな。バスティオンがきつかった。違うんだよな。それでも行かれへんで。姉さんが頑張ってあげるしかない、ま、前のシーズンのやつが BTS だけは。どんなにあれ、どんなに俺負けてもヒール下がらなかった。アタッカーも前のシーズンと。ほんまにそれってあれやろ、それはもう前から下がった。マジで2900ぐらいまで行ってなかった。マジ下がりすぎ。練習したところでそのランク帯ではやってくれるか、やってくれるかって言われたらもう俺バティスト使いようになりたいんだな。てか今勝率シンビやっぱすげえんだけど、何も捕まってないんだけど。盾が切れる。あ、死んだ。誰もついて。あの途中で繋がったと思った時に止めや、ちゃんと。あの例えばあのゲンジ今いい日、いやもう
今いいよ。あ、あ、俺もな、まだな。ナイス、さすが。さすがっすわ。あ、寝てもた。あらま。ピンが痛い。そう、ディーバに隠された。来たね。微妙なところにやっちゃった。例えばだからこの上とかにやんねん。あ、引っ張られんかった。入れへんか。だるかったマジで。源氏のな。穴竜人ちょっとだけ止めていくような、フックで捕まえて。新芽練習したんだな。今の時代新芽やろ。真ん中空いてるとこ。
はあ、ちょっとだるいわ。なるほどな、ドゥームは裏取りね。キモパラ的な音がした。間違ってヒーリングとか言ってもやばい、痛い。変なとこについちゃった。え、バンヒーやの？やばいやろ、これはさすがに神ヒーローな。上書いてるよ。
ムダルルしんちゃん、俺がヒールするわ。俺がヒーラーします。いいよ、別に無視をしたいし。入りきらなかった。ハックいった。え、ヒールできへんねんけど。ナイス、うまいジャンクラ。危ない。あ、やっぱ死んだわ。中空いてる。あ、トラップ引っかかった。やばいかも。最悪、ハムが落としてきた。急にハム現れたらマジでビビるわ。しかもハムも落ちていくっていうね。危ういウルトやと思うな。あれファラがうまかったら賞味。
ハローミスってるから、ね、自分の方に飛ばして持ってるからね。チームは絶対強い、まあ、一緒に前に進めるやつみたいに強い、欲張っちゃうのをちょっと、いや、欲張っちゃうのをやめとこう、もうちょっと、もうちょっと心を沈めていこう。ここの上に乗っけられへんにゃ、欲しい、おい阻害来てんだ、あれバリアで、バリアが消えた、スリープかかった、やばい死んじゃう、やっばー、新芽が敵のバリアが消えていく、シグマ？誰もさ、誰もさ、これ押さへん。
さ。新年の気持ち。最後やな。最後のおしわや。こいつにアラームがかかってたよ。強い強い強い。新名むずい。ここはビデオスープ。新名のなテレポーターうまく使う。なんか敵の後ろにさ置いて、そこにあのビリビリするやつ置くみたいな。タレットオフみたいな、だいぶできる体験って結構致命的な気がする。アヒラも出てるから。
スった。ここじゃねえよ。厳しすぎ。シールド。あら、俺のタレットが。アナブがかかったからもうご利用したけど、なんでさっきから引いた足りひんの、なんで俺らがアタッカーの上に戦うの。ラブがかかったから。
死んじゃったね、ルームが。マックリバリウムない。お、ナイス。あ、ピザだ、いった、ナイス。やっぱスタンが飛んで、こんな距離まで飛んでくるスタン。スタンかかると思わなかったな。あのマクリがうまい。タンクな相性かな、こっち周りでも。マクリーが盾が欲しいから、ね、ホップがちょっと帰ってくれたら一番最高やねんかな。ナイス。どっち柄かな。やば。くっそ、あの現地が俺に近づいてこなければ。あの現地が近づいてこなければ俺は死んでなかった。しかもあいつ俺の方に来なかったら俺多分見つかってなかったのに。キルカメ見たけど、一応爆速であの橋までお連れするけど、
ビールが。ヒーティングブースやったからスピードブースやった。あ、橋は絶対に来ない。お、やばい。消した。豚死んでもらったら困る。あ、マフリ消えた。あ、あっちから来てる。味方の竜神剣か。危ない竜神剣危ない。落ちてたな。危な。くっそ。もう源氏の蜜ピャッと出るやつなくしてくれんか。そっちから行くの？俺そっちから抜ける気がしい。やだ。ボブがやばい、うざい。ヒンターウルトで突っ込んできた。このゲージは普通にうまかった。うまい。安定の理想。
きビートを何合わせられへんかったけど、相手の動きに。ゴブ？ゴブの気持ちやばかった。俺も知りそうやった。ゴブもちゃんと処理したからな、ポンと落として。だからこそ今クイックの時に練習するのでは。ノールビッキーだからな、絶対選ばることないよ。もうピースはな、3、4体必要よ。4キャラぐらいは持ってたら。ヒーラーも、ヒーラーやったら全部使えるわ。縦、しかも消された。何かしら、俺が殺しました、ちゃんと。あ、変なのこれ。こちら。はい、スー。消された、また。おー、うまい。完璧。天才的すぎたね、今のは。今のは完璧だった。うん、上に乗った箸の上に。抜けるんかい。ハルトで全然見えねえ。おお、スパイラルしてる。ナイス。
今は完璧すぎてビビるな。いたいたいた、これはちょっとやられましたね。違うんじゃな。いやーな、違うんじゃな。違うんじゃな。これは噛みちゃった。やばいか。完璧だ。ビーパーまでちゃんと。でもな、そうなってんだよな、足の子たちって。完璧やった。しかも、の後の。ワンピック取っていくゲームになってるから今手出しにピックを戻せるっていう。やっぱ俺変なとこにつけた。
あ、俺はほっといてくれてるよ。やっぱ、ああ源氏あざっす。なんか裏になんかいる。ハムか。いった。誰もさ手伝ってくれへんかった。後ろでハム寝かしてたから、せっかく隠して殺そうと思ったら誰もいなくなった周りに。ハムハックしてんやけど、間に合わなかったハックが。やめよう。そうか。使い方言うてもヒールするだけか。じゃあ俺シグマする顔。間違った。シフトじゃないんだ。アッシュか、行った。アッシュ。ソンプラもいる。
理やそれ、すぐに。シグマむずい。危ないよ。ジャンクラが入れる。お前なら入れる。うわあ。マジよ。全員持ち上げたやつ、俺が。安いチータが。エイム補正ぐらいの。相性悪くない、それは。もっとね。
粘着していかなあかんな、ソンブラで。ソンブラで粘着。戦闘復帰が遅いねんな、まだ。消えるんじゃない。あ、EMP 以外は消えへんと思う。EMP は消える。多分ええ。結構いけると思うけど、あちょっとヒーロー発揮した。やっ、あ、スプリリー、さすがに EMP するわ。あー、これちょっと良くないな。割り増やしたいな。ちょっと俺は隠れとこう。次俺 EMP するかな。帰るとこ作ってないわ。あんな。行くで。
危ねえ。どこ？で、ハックするわ。さて終わってるから。カルフが新名に。
コードを見て。むずい。もう人間の方が。頭が大きくなった。消えた。あ、間違った。へえ。BQSSS ってブラウザーで調べたら出てくる。間違った。止まってへんねんけど、リロードより早いから打つのが。うわ、むずっ。ずれる。あ、ずれる。武器で隠れんねんけど当たらない。さすがにこれぐらいのデカさじゃない。あ、間違えた。
苦手やアフリックは。これ覗いてある方がいいでだる。待って、ああ待って、止まれへん、ください。無限やからこれ止まらへん。あ、落ちちゃった。さっきだ、多分こっちの方がいいやろな。ずれる。タンクぐらいで当たってる感じがする。これスピード感も出てる。スピード以外にも、面白いなこれ。顔が作りたい。どうしよう。なんか全然当たってる感じし、ほら、今当てるのに当たらへん。俺は悪くなかった。
しいこれ。無謀な半蔵だよ。やばい、半蔵じゃ関係ないかった。半蔵関係なかったけど、セット作られへんやん。アッシュかまくりじゃなくて、いつも穴もなんかダーツがあって、打った瞬間もう判定入るだ。セットが作られへんやん。嘘や、移動でもできんかな。 LT 移動でもたまん。マジか、作れんのかセット。これ覗いたら視界がだるー、マジかー。ほら、いよいよクソやぞ。おお、ゲロブズ。くっついてしなく。これか。うん、6つイライラしてきたわ。
レジプレスやったの？ジム行ってんの？ボンボ行ってもんで、うん、昨日やっても昨日ジム行ったもん。プールもあんねん、うちプールも、うん、夏休みしかも1ヶ月4900円、ちえ、大体だってさ、都会行ったら1万ぐらいするくない？チーム、うん、持ってきてるか。しかもプールもついてたらな、知恵やから。日払いでも地元のところもな、日払いにかかったり、2時間あるよ。そう、地元のところにな、1日200円とかあるんですよ。体育館なんかやってるみたいな、体育館で授業みたいな感じで、まあ、作ってたヤマト戦艦ヤマト、また作ってんの？昔も作ったりとか、わしはちゃんと、手作りやったの、きっとね。あ、間違えた。アルキメデス見に行ったの？美しさら森、
感情って壁引いた後に壁登りして引いた状態になる。
じゃあ今日はここまでにしますって。最後まで見てくれた方ありがとうございました。